はい、西田ミラレスです。おはようございます。チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。あと、サムネイルを今回クリックしていただいて、今ご視聴していただいている方、本当にありがとうございます。これ、今日やるのはね、これです。マイクロフォーサーズ 300mm 単焦点で、銀ヤンマ写真その1。銀ヤンマの写真その1。トンボなんですけどね、銀ヤンマ。これね、撮影難しいんですよ。あっさりうまくいく場合もあるかもしれん。確かに。だけど、意外と難しいんですよね、これね。で、特に単焦点レンズで撮影したら、難しい。もうそれもマイクロフォーサーズで、画角が狭いいうかね。結論としてね、10メーター以上離れとって、その銀ヤンマが。離れとるんじゃけども、デジタルズームの2倍を使いました。で、それが、今、設定で、ここにね、これ、EM1 Mark III に 300mmF4.0IS Pro、ED300mmF4.0IS Pro をつけとるんですけども、ここのボタンを押したら2倍ズームに一瞬でなるように設定してます。で、普通は300、300ミリの F4.0 なんですけども、フルサイズ換算したら600ミリの F4.0 ですよね。ですが、ここのボタンを押したら一瞬に1200ミリになります。何が難しいかいうのはね、これやっちゃったらわかる思うんじゃけど、慣れとる人とかプロの人は簡単じゃいう人もおるかもしれんし、それはわからんけど、あくまで私の技術の話やったら、難しいです。難しかったです。で、もうこれ実はね、以前一回出したかもしれんけど、ちょっとね、パソコンの処理の関係でいろいろちょっとね、おかしいなってね、もう一回今作り直して出してます。これ7月のね、あの7月の、7月末。今年の7月末に撮りました。この EM1 Mark III、EM1 Mark III に 300mm F4.0IS Pro ね。300mm ED 単焦点レンズ。この今年の7月末に撮って、今は今日10月末なんだけど、ちょっといろいろトラブルあって、今作り直してます。これ撮るまでね、結構大変。7月末に撮ったんだけど、その前の過程が長かったんです。もう春ぐらいとか、去年じゃったのかな、春ぐらいか、いろいろ撮りよってもね、銀ヤンマのね、撮れないんですよね。要するにね、思ったんだけど、ホバリングをずっとしてくれたら、多分撮れるんじゃけど、運です、結局。運があります。ホバリングを、あのね、ホバリングが5秒以内ぐらいでやったらちょっと撮れないですね。難しい場合がある。ちょっとオートフォーカスもして早いね。最近の、キャノンの EOS R5 とか R6? あの辺とかソニーとかの、R じゃないわ。アルファ9とかね。アルファ7なんかでもそうなんじゃろうけど、オートフォーカスのスピード速い分やったら5秒ぐらいホバリングしてくれたらバカッと取れるかもしれんのんだけど、あのこれだったら5秒ぐらいのホバリングだったらギリギリ運よく取れるか取れんかですね。私の経験で言うたら。私の腕が悪いとは思うんだけど。まずね、思うたんが、フルサイズだったら多分、
よくわからんよ。私技術的なことはよくわからんのんだけど、フルサイズやったら多分画角大きいんですかね、あれ。だから入りやすいと思うんだよね、結構同じ600ミリ使うても。このマイクロフォーサーでなんかちょっと多分小さいんじゃないんかな、思ってね、入る額が。ちょっとそこわからん。私もわからんけ、間違えておったらごめんなさい、それは。で、あのとにかくね、これなんで分かったかな、まあ私も想像はしとったんだけど、実はね、山の中でね、7月の、今年の7月の末、山の中で撮影、あるいい場所を発見したんですよ。トンボが大量におる場所。あのね、とにかくそこの山の中の、どうだろう、車5、6台止まる、5、6台、10台ぐらい止まるのかな？ 10 台も止まらんか。5、6台か7、8台止まるぐらいの池のところで、あの大量にね、トンボがおる場所を発見して、僕そこ、まあ大発見だったんだけど、これは椅子置いて一日中おって自然観察しとっても楽しいな、いうぐらいトンボがいっぱいおってね。まあそこでちょっと撮影の練習しよったんですよ。もう、たまたま発見したから。だったら背後の後ろから人気感じてから、これ山の中ですよ、もう。パッと後ろ見たら、また撮影者が来たんですよね、もう一人。で、その撮影者の、あれですよ。あれ何言うんかね。ストラップがあるじゃん。ストラップ見たら、オリンパス EM1 マーク3って書いとるよね。同じじゃん、思うて。無口な私もね、声かけましたよ。まあ私より年配の人だったんだけど、まあ私もおじさんなんだけど、まあ私よりおじさんなんだけどね、その人。あれはおじさんオリンパス EM1 マーク3って書いてるストラップして、オリンパス、僕と一緒じゃねえってから、僕も EM1 マーク3よってから。で、レンズも長いのつけとったけ、この 300mm F4IS プロで思ってね。わあ、一緒じゃないって言うから、見せてもらったら違う撮ったんですよ。ズームのやつだったね。100、400だったか、ズームのやつなんだけど。で、その方はね、エゾゼミ取りに来とったんですけど、で、まあ、時々トンボ取るっておったんですけど、で、まあ、その方とちょっと話がちょっと盛り上がって、あの、まあ、トンボ取るで聞きよって、僕もこれで銀ヤンマ取りよんじゃって言ったら、その人に言われたんですよ。その人も何遍も取り来とって、実はもし、その人のまた知り合いが EM1X、オリンパスの EM1X でも一人、ちょっとプロみたいなのがおるらしいんですけど、あの、そういうのにもここは出会うよっていうなんか、いう場所だったらしいんだけど、で、まあ、その人曰くね、その人が僕に対して、単焦点で銀ヤンマ取れたら大変でしょうで、レンズ入らんのじゃないんって言うけ、よしっとるね、思ってね、入らんのんですよ、これが。あの、これ持ってね、覗いたらわかるんだけど、トンボをレンズの中に入れることがね、このレンズに銀ヤンマ入れることができんのんですよ。一瞬入った思っても、わっと思ったらもう出るんよね。あの、単焦点は多分ね、そこがすっごい難しいんだけど、それが多分ね、どうも、ちょっと私はわからんよ、やったことないけ。北海道にはなんか佐藤さんによってソニーの600ミリの F4 持ってられる方がおるじゃないですか。あの人曰く、あの人の話聞いとったら、なんか、ドットサイトつけんでって聞いたんですよ、中の人曰くね。要するになんか、広いから結構入るらしいんよね、なんか。まあ、わからんよ。なんかそんな感じのドットサイトつけんでんじゃ、広いレンズの分が入るからね、とかなんか、ようのちらっと見たんだけど、このマイクロフォーサーズやったら狭いからね、ドットサイトつけんとどうも難しいみたいなんよ。で、まあ、まあ私ドットサイトはつけてないんだけど、よくさ、私うまいんかね、プロかもしれん、私。プロ並みの
ちょっと実力あるんかもしれんけど、で、自慢なくしもだね。まあ、それいいことなんだけど、それさておいてね、その人曰く、単焦点の、それでレンズ得れれますね、銀ヤンマ、その10メーター以上離れたのって言うけ。まあ、なんとか、やるようにって、取れんよ。取れんけど、たまに取れる時があるかな、いう感じで言うたら。オタクはすごい言われてね、私もね。で、まあ、ちょっと今自慢してしもったんだけど、その人曰く100、400かなんかのズーム持っておられるには、まあ理由があって、最初100で広角いちゃおかしいんだけど、入れとって、レンズの中にトンボ、銀ヤンマを。で、ズームで400に持っていくんと。で、持ってって、ピントを確実に押した時押すらしいんだけど、要するに100から合わしとって400にまでじんわり持っていってこう合わすいうけ、レンズに入るらしいんだけど、僕みたいに300ミリでいきなり単焦点でトンボ入れるいうのはすごい難しいらしいんよ。まあその人が言う、それで言うたんよ。僕が言うんじゃないけど、その人が言うけまあ間違いないと思うんやけど、その人両方持っとったっけ。で、つけとんは100、400つけとったんだけどね。だけ、私はうまいんかな思ってね、ちょっと自分に惚れてしもうたんですけど、それだったら視聴者減るね。なんかまた自慢しだしたら言われそうなけん。まあ、それはとしてね、でね、その人に言う、もう一つルミックスも持っとったよ、その人、カバンの中に。要は、両方ともマイクロフォーサーズで、レンズオリンパスのと、まあ、ライカかなんかのもう一個、ちょっとどこのメーカーか忘れたけど、なんかレンズ持っとったんだけど、で、その人曰くね、なんですかあれですよ。フルサイズ、私言うたんです、その人に。フルサイズ、そこに二つも持っとなんかお金あるんだとフルサイズ買えばいいんじゃないって言うたら、持っとったって言うんよ。フルサイズニコンの持って、実は取り寄ったんです、最初って言うて。で、どうしたんって言うたら、あれはもうレンズを思いけ、やめたいってから。で、遅いし入らんし、でなんか、オートフォーカスが。まあ、僕は言うんじゃないよ。その人が言うんだけどね。で、僕にどう言ったらいいかね。また言い出したってからね、言われたらちょっと困るけ。僕は言うんじゃないけど、その人が、ニコンのフルサイズ持っとって、トンボを取り寄ったんじゃけど、あまりにレンズが重とうて、もう嫌気がさして、もう使わんようになってから、オリンパスとルミックスにしたって言われてからね。もうあれいらんわってなんか、で、子供にやったやったんかね、なんか、言おうたけどね。で、とにかく、オートフォーカスが遅うて重たいってかなんか言おうたよ。なんか2回も言うたね。ちょっと、また敵作ったね、私は。別に私が取ったんじゃないけど、そこ、まあ、その方がそう言って、酔ったんですよ。フルサイズはもっと取ったやて。ニコンを。なんで言うんかいてね、私も。で、まあ、そんな感じで、ただね、とりあえず、まずここの2番としてね、オスメスペアで動きがね、すごい遅かったけね、とりあえず取りましたよ。オスメスペアはね、オスだけと違うてちょっと動きが遅いんです。2匹が連なっとるけ、スピードが、いきなり、走行スピードが遅いんです。だからまあ取りやすいんよね、チートね。だけなんとか取りました。でも10メーター以上離れとるけね、これ。で、データルズームでやっとるけ、ある程度大きく映っとるけど、もうそんな感じで、なんとか撮りました。で、まあ、今回はこれの写真今から出します。でね、実はこの後、また1週間後ぐらいにちょっと行って、今度押すだけの単独も撮っておりますんで、それはまた次回出しますんで。私もね、なんとか単焦点で撮れるようになりましたよ。手持ちよ、言うとくけど。
三脚なんかないよ。手持ちで全部取るんだけどね。あの、ただね、やっぱりマイクロフォーサーズよりフルサイズの方が広い毛取りやすいとは思うよね、単焦点ね。その代わりフルサイズの場合は三脚のしてやなと思うんじゃないかな。なんでかやったらね、これ取るのにね、そういう結果的に楽じゃないんよ。7月末で真夏なんですよ。でも、とにかく暑い毛、で、日向で暑って粘らにゃいけんで、もう、これ簡単に撮っとるように思うかもしれんけど、3時間も4時間もかけて撮っとるけね、そういうチャンスが巡り合わんのよ。で、もう暑いけやめたってやめるような感じだったら撮れんですよ、多分。まあ、運が良かったら別よ。運が良かったら、たまたま行って、じゃあ始めようかいう時に来て、ああ、撮れたって一瞬で終わるかもしれんけど、そのチャンスを逃したら、運悪かったらもう3時間から5時間ぐらい粘らなきゃいけなるけね。で、まあ、2、3時間か、3、4時間か、ちょっとはっきり覚えてないけど、まあ、それぐらい粘って、とりあえず今回撮って、次回出す分は、オスのやつは、あのまた粘って撮りましたよ。なんとか。だけね、あの、結局カメラ技術がどうのこうのもあるんだけど、粘りができんとちょっと、要するにしつこいことができる人じゃないと、ちょっと取れんかもしれん。まあ、なんとかしつこく粘って取りましたよ、もう汗かきながら。日焼けしてからね、大変なことだったんだけど。要するに、暑いわ、いうことでやめよったら、もう話にもならないんですよね。それぐらいね、もう要はカメラの性能がどうのこうのはまあ二の次で、技術的な話どうのこうのいうのはもう二の次で、ほんま暑さに耐えれて、蚊がいっぱいおるけね、言うとくけど、蚊がものすごいおる場所だけね。そういうとこで汗かいて、粘れるか粘れんかですよね。まあそんな感じです。写真の腕がどうのこうのじゃなくて、ほんま粘れるか粘れんかよ。暑さに耐えてね。まあ一応取りましたんで、とりあえずまずおすすめスペアの分を今日出しますんで、今から。次回こうご期待ください。押すだけのもう取っておりますんで。取りましたよ、私は。マイクロフォーサーズの維持にかけて。フルサイズに、なんとしても負けるわけにいかんけえねえもう。やりましたよ。まあそういうことで、またなんか敵作ったね、フルサイズの。ちょっとそういうわけじゃないんよ。まあ一応それ言うとこう思いまして。じゃあ今日はご視聴ありがとうございました。